自分の作者を殺してしまった赤ずきんは一生懸命考えた。まず僕の望みは死なない遊び相手が欲しいです。その遊び相手が作者さんだともっと嬉しいです。だから作者の復活を望んでいました。けれど作者のペローは僕が殺しちゃいました。うなりながら赤ずきんは頭を抱える。作者という言葉の意味すらわからなくなってきました。作者とブツブツつぶやいていると、黒い影が彼女のもとに現れた。俺、作者呼んだ？作者違いです。でも気分転換に遊びましょう。赤ずきん、有名な童話だ。しかしお前はどっちの赤ずきんだ？ペロー版なのかグリム版なのか？まあどっちでもいい。俺の物語には関係ない。とある物語の作者の言葉に赤ずきんはハッとした。そういえば僕には複数の作者がいます。つまり作者は一人じゃなくてもいい？ペローがダメならグリム兄弟を、もしグリム兄弟がダメなら別の作者に物語を書き換えるようお願いすればいいんだ。だって作者は作者なんだから作者の力があるでしょ。と赤ずきんは勝手な結論を出す。そうと決まれば作者探しです。完全にナイトメア化していない話の通じそうな作者を探しましょう。ライブラリにはいつの間にか作者がいっぱいいた。何の物語を書いたか知らないし、ちょっとナイトメア化もしてるけど、作者だから問題ないのです。とある作者を捕まえてお願いした。僕のお話を書き換えてください。許可は？許可？何ですか？海賊版はちょっと。僕のお話を書き換えてください。ゴーストライターはお断り。僕のお話を書き換えてください。他人の話をいじるのは難しいので。僕のお願いを断った作者には代わりに遊んでもらいました。みんな強かったです。でも結局死んじゃった。僕のお話を書き換えてください。いいよ。ただし文句は言うなよ。公式と解釈が違うとか、このキャラはこんなことは言わないとか。僕の思う通りじゃないならいいです。僕のお話を書き換えてください。いいけど、
締め切りはいつ？金は？すぐにお願いします。あと、お金はないけど、命ならあります。延長案件お断り。話にならないね。めんどくさいことを言う作者はいらないので、殺しました。みんなとっても強かったです。これで死ななければ言うことないのに。僕のお話を書き換えてください。わかりました。言うことを聞くので殺さないで。やっと理想の作者が見つかりました。あまたの作者を殺しながらも、なんとか自分に都合のいい作者を見つけた赤ずきんは、早速物語を書き換えさせることにした。僕が全力で遊んでも消えない友達をください。もちろん作者さんがそうなってくれるのが一番いいですが。ご勘弁を。何度でも復活する化け物を登場させますから。わかりました。とりあえずそれで試してみましょう。では少々お待ちを。ワクワクしながら赤ずきんが待っていると、それは強そうなナイトメアが現れた。わあ、早速僕と遊びましょう。貯金の大切さを知ってください。あれ？ダメだ。死んじゃいますね。どうして？ちゃんと書いたのに。仕方ないので作者さんが相手をしてください。私を死の体に。ダメだ。書き換えられない。もうちょっと遊ばせてほしいです。この作者もダメでした。あれから何人もの作者を犠牲にしたが、結局赤ずきんの願いを叶えられた者は誰一人としていなかった。仕方ないので赤ずきんは作者にナイトメアを食べさせたり、作者同士を融合させたりもした。しかし作者は強くはなれど、彼女の話を書き換えることはできない。それどころか作者たちは赤ずきんの顔を見るなり逃げ出してしまう始末。僕一人じゃ無理です。失意に肩を落としてライブラリをさまよう赤ずきん。その目にとある光景が映る。それは作者と寄り添って幸せそうに眠る茨姫の姿だった。